来園いただきまして誠にありがとうございます。ご来園の皆様にお願いを申し上げます。動物にいたずらをしたり、食べ物を与えないでください。また、園路以外には立ち入らないでください。なお、園内は禁煙となっております。指定の場所以外での喫煙はご遠慮ください。ゴミの持ち帰りにご協力をお願い申し上げます。めちゃくちゃそうなの。あ、大きさで？持ってる。なんか閉まったみたいな感じ。可愛いね。可愛い。下からの方が見えるけ。今日は同じとこばっかりうろうろす。餌の時間もう葉っぱないよって読んじゃう。レッサーパンダのレッサー。おるかな。あるからレッサーパンダ。まだ見えるけ。あ、出てきてみようよほら。レッサーパンダ。見えた？見えた？あ、おるわ。でかいね。大きい。
おったよこっち。でいいかしらにっていいよ。かわいい。